紀元カバの祖先は約5000万年前に遡るとされています。当時のカバは陸上生活を送る動物であり、現在のカバとはかなり異なる外見をしていました。カバは陸上での生活から水中に生息する生活に適応して進化しました。特に熱帯地域の湖や河川に生息するようになり、水生生活に適応した体の特徴を獲得しました。現在のカバは水生生活に適応した体型を持っています。その特徴としては、丸い体型や短い四肢、広い鼻孔などが挙げられます。これらの特徴は水中での泳ぎや鼻からの呼吸をサポートするために発達したものです。カバにはアフリカカバとアジアカバの2種類が存在します。それぞれの種は生息地や体の特徴に違いがありますが、共通して水生生活に適応した特徴を持っています。カバは大型の哺乳類であり、丸い体型と短い四肢が特徴的です。特に背中は丸く盛り上がっており、水中で浮力を得るのに役立ちます。カバの体重はオスで約800キロから1200キロ程度、メスで約500キロから800キロ程度になります。カバの体長は一般的に約2から3メートルになり、オスの方がメスよりもやや大きい傾向があります。カバの肩高は約1から 1.5 メートル程度になります。足が短いために肩高が低く、ずんぐりした体型をしています。カバの皮膚は非常に厚く、粗い質感を持っています。皮膚の表面には複数のシワがあり、これが水中での泳ぎや保温を助ける役割を果たしています。カバの口の中には大きな牙がありますが、これは実際には牙ではなく長く伸びた犬歯の一部です。彼らはこれを主に草や植物を引き裂くために利用しています。カバは主に草食性であり、草や水草を食べて生活しています。水辺に生える植物を摂取するため、水域に近い環境で生息しています。カバは水生生物であり、水中での生活に適応した特徴を持っています。特に泳ぐのが得意で、川や湖での活動が主な生活様式です。カバは一般的に単独で行動することが多いですが、時には小規模な群れを形成することもあります。特に繁殖期にはオスとメスが一時的に集まり繁殖行動をします。カバの鼻は非常に敏感で、特に水中での探索に役立ちます。彼らは鼻を使って水底の食物を感知し、探索する際に重要な役割を果たしています。カバの鼻孔は特に大きく、鼻を水面に出して呼吸することができます。これにより水中から容易に空気を取り入れることができ、長時間の水中滞在を可能にしています。カバは一般的に静かな動物とされています。彼らは鳴き声をあまり発さず、特に水中での活動時には静かに行動します。カバは非常に優れた泳ぎ師であり、水泳時に後ろ足を使って推進力を生み出します。特に長い距離を泳ぐことができ、川や湖を移動する際には水中を利用して効率的に移動します。カバは水中での滞在時間が驚異的に長く、この特性は彼らが水中での探索や餌探しに適応していることを示しています。一方でカバは陸上でも意外に速く走ることができます。短距離ならば最大時速約30キロにも達することができます。これからもたくさんの動物の雑学動画を上げていきます。よろしければチャンネル登録をお願いします。